はいどうも、世界一のセラピスト川上拓人とハッピーセラピストの天然親父のぶちゃんです。よろしくお願いします。今日はシェリルアンジェリーに椎名さんが来ていただきました、はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、今日はですね、アロマセラピストに整体の技術を教えてみるというか、そうだね、うん、椎名さん あのゴッドハンド その整体の技術をアロマセラピストに、シェリルアンジェリーのセラピストに教えて、セラピストがどれくらい成長するかだったりとか、うん、その整体の体験をぜひしていただくっていうコラボ企画になっております。はい、チャンネル登録と高評価と、通知ボタン、コメントをぜひしていただくと、そう、いや嬉しいんでね。はい、はい、ぜひ、はい、心構えっていうのがあるんですけど、あのね、症状をすっごい追っかけるとダメなんですよ。ここちょっと深いんでちょっと長くなっちゃうから割愛するけど、症状、痛みがある部位を追っかけるとろくなことないんですよ。あっちかね、結局ね、身体って痛いところを追い求めても取れないっていうことがある程度やってくると分かってくるんでね。結構だから治療系の人で追い詰めて、どうなってこの原因が何だろうって言っても結局煮詰まって、だから追い続けないってことがすごい大切で、っていうのは人間ってまだそこまで分かってないんですよ、まだ人間の仕組み、体。聞いたことある？それない？あの、人間も宇宙もまだ未開発の部分が 96% あるって言われてるんですよ。すごくない？それ4% しか分かってない。分かってないのよそう、おこがましくない？だからうちらが例えばどこが痛い、何が痛いって言ってそこに追い求めてやるってこと自体が、だってだから原因が、だからそれだけ人それぞれ全く違うところにあるってこと。だから追い詰めても追い詰めても原因が、あと原因が変わったりね、いろいろあるので、そこを追い詰めないってこと。追い詰めるとね、結構辛いんですよ。どうしてなんだろう、ああなるの、ああなるのっていう時期はね、でも乗り越えていくのも一つのあれなんだけど、答えはちょっとそこにつながっちゃうんだよね。結構周りでもいますよ。まずだからそのね、癒し系と治療系というのもまず分かれるし、癒し系治療系って意味わかる？大丈夫かな？治療はなんですか？うん、あのね、ちょっと治療系って言葉自体もちょっとグレーなんだけど、あの整体の治療系という意味でね、使うと、あの腰が痛くて腰を取りに来てるお客さんっていうのは治療系なんですよ。でも癒されたい、疲れたからほぐされたいっていう人は癒し系でも、実際のお客さんはさっき言ったように混合してるんですよ。混ざってることが非常に多いんで、私がいつもやってる施術っていうのは、癒し系リラクゼーションの中で痛みも自然と取れるっていうことをキーワードにやってますですよね。はい、いやだから硬いからさ、ちょっとそうそう、和まして和まして、そうそうそう、入り込んでっちゃってから、ぐわーっと今真面目だなってそうだね、いつより全然真面目だよね今ね、入り込んでっちゃった。だからたまにこういう風にだからこうふわっとしたいんだよね。うん、で癒し系と治療系の話はそれで、癒し系で来てるお客さんで、なんていうんだろう、治療系を求めてはダメだし、その辺のバランスがすごい問題っていうか大切ってことを言いたいの。わかる？わかる？なんとなくわかる。例えばだけど、うちらの整体の業界だと、例えばストレッチとかスポーツトレーナー系の人を望んでるお客さんとかもたまにいるのね。ストレッチめっちゃしてほしいとか、でも逆にしてほしくないお客様もいるわけよ。でもそれを毎回毎回こう、新しいお客さん来ましたら、それをストレッチしますかしませんかとか、あんまりね、細かく聞いたらキリがないんだよね。そこで見極めるポイントとかがすっごい出てきて、さっき言ったように人の体を見る観察力とか、あの基本的に部活やってた人ってストレッチに慣れてるんですよ、スポーツ系の。でも文化系とかの人たちは意外と嫌う傾向にあります、ストレッチとか。うん、うん、意外とあります。だからそこをやっちゃうとお客さんの心をつかめないっていうか。でもスポーツ系の人たちは結構 やってほしいって人多い。多いってことだよ。確実にじゃないからね。その辺の見極めも必要だよね。